ばんは。 K-POP ワールドニュースロボプロです。さてお待たせしました。今日はちょっと深い話第3弾、ジーンです。ハンサムで落ち着いたジン、笑ってくれる人がいてもいなくても構わずギャグを飛ばし続ける楽しいジン、口いっぱいに食べ物を頬張るのにおちょぼ口で噛む姿で癒してくれるジン。そんなジンの心の内側はどうなっているのでしょうか。今回もローリングストーンで語った興味深い話とともに過去の他の語りをまとめてみました。早速一緒に見てみましょう。まず、ローリングストーン氏はジンをこう紹介しました。BTS のメインプロデューサー T-Dog は BTS のボーカルラインの高音の才能をもっともっととグレードアップし進化させ続けてきた立役者。その T-Dog の究極のそして驚きの成果とも言えるのがジンのクリスタルスノーでのファルセットを超越した桁外れに美しい高音。ビッグヒットの練習生になるまでは歌手でもダンサーでもなかったなどとても信じがたい。一つ曲が完成したら全員が全曲を最初から最後まで一人で歌う。それを聞いてからどのラインが誰に一番ふさわしいかを話し合って決める。ムーンはギター主体の曲だったが今後6調の曲があってもそれもいいかもと思う。僕らのスタイルに合えばいろいろな音楽を試したい。今までに自分をシンガーと呼べるレベルに到達できたと思えた瞬間はまだない。歌をマスターできたとは言えない。ただシンガーは聴く人に喜びを感じさせなくてはならない。その点では果たせてきているかなと実感できる。歌っている時に同じ感情を観客と共有でき心に響かせる。そんな観客とのコミュニケーションができるようになってきたと感じ始めている。ツアー生活では自分を顧みて自分の喜びが何かとか自分がリラックスできることは何だろうなどと考える時間はない。この1年ツアーに出られなかったことで自分を見つめ直す時間が持てた。自分が何をしたいか、自分はどういう人間なのかなどをじっくり考え直し自分を愛することもようやく学んだ。睡眠時間を従来より取れたことで精神的満足感も補えた。エクササイズを始めて好きになった。それでもなおツアーに出られなかった辛さは厳しかった。僕だけでなく7人全員が喪失感と無力感に襲われ悲しみのどん底に落ちた。実はそのどん底から抜け出すのには結構な時間がかかった。あのお方は強運の持ち主、奇才。正直僕らなしでは今の成功はなかったと思うのでこの7人を探し出したことも含めて強運を持った天才だと思う。そして先見の明においてはとてつもない才能がある人。この先の流行やさらにその先の流行を見据えてこういうことをやればその次にこうつながってうまくいきそうだという。そこにあの強運があるのだから天下無双。練習生時代は1000人の観客を集められることを夢見ていた。同じ頃にデビューしたグループがたくさんいた。ステージに上がったからといって安心はできなかった。フルコーラス歌わせてもらえないことも多かったから本当に悔しかった。実力さえあれば負けないと信じさらに必死で練習するしかなかった。デビュー前から毎回アルバムを作るたびにファンに気に入ってもらえるだろうかとみんなで心配しながら毎回今回のアルバムは大切だねと言っては重いストレスを抱えていた。ただその時々に満足せずにすぐに次のアルバムを心配するのが僕たちのチームの強みだった。大好きな人、グループ全体としてのカラーを引き立たせることを考え努力している。ジンは気まずい人がいるとふざける、場を和ませる、大人げないようでいて長男の役割をしっかりと果たしている。独特のエネルギーを持っていて暗い雰囲気を嫌う。グループの活力。無邪気な子供のようでありながらグループに何か足りないものを感じたら足りないものを埋めようと一人黙々と努力する。お前は俺の明るくておかしな部分しか見ていないかもしれないが俺だってしょっちゅうへこんで落ちることがあるんだ。ただみんなのために前向きな姿を見せるようにしてるだけなんだよ。ジンヒョンは一番年上だから威張っていてもおかしくないのに全くそれがない。いつもチームをうまくコントロールしてくれている。平和にことが運ぶよう調整している。チームの重要な支柱のような人。こんな才能あふれる6人じゃなかったら威張っていたんだろうが何においても自分より勝るこの人たちには威張れない。長男であることを口実に上から物を言って弟たちを叱りつけたくない。RM とシュガがどっしりとした兄の役割を果たしてくれているから僕はもうちょっと軽くて明るい雰囲気を作ってあげたい。この6人は本当に才能にあふれていてこの人
人たちに僕が何かで勝てると思ったことがない。一生懸命にダンスを炸裂させて踊っている時、自分では J-POP のようにかっこよく踊れてるような気分になるんだが、撮影した映像をモニターで見ると、やっぱり単に必死に頑張っているだけの俺がいて、まだまだ練習して改善しなくちゃと思わされるんだ。僕は才能があるわけではないから、とにかく練習を積むしかない。でも自分一人ではできなかったことを他の6人が助けてくれたからこそここまで乗り越えてきた。他のメンバーにはたやすいことも僕には努力が必要。多くのメンバーは一度ダンスの振り付けを習うとそのまますぐに音楽に合わせられるが、僕はできない。他のメンバーの邪魔にならないよう練習の前後に数時間ずつ早く行ったり残ったりして復習する。自分からは他人は見えるが自分は見えないものだ。僕の場合は幸い自分で見えない部分を見てくれた仲間6人とやってきたことで改善して成長してこられた。僕らの強みはどんなに疲れていてもどんな方法でも必ず揉め事の後は全員が集まって話し合うこと。誰にも心配事はあるし、それは時には深刻な問題で暗くなることもあるが、いつしかそれが過ぎ去ればまた幸せを感じる時が来る。僕らは7人一緒。ぐったりの時もあるが、そんな時も7人の中に2人くらいは余力があって、その2人が他の5人を元気づける。これは1人ではありえなかった本当に大きな違いだ。過去のツアーでジンがステージで歌うのをほぼ逃さず全部見てきたのはおそらく僕だけだが、ジンのボーカル能力は間違いなく大幅なレベルアップを続けている。それを見ると、ボーカル能力は重ねる経験でも大きく伸ばせると勇気づけてくれる。ジンヒョンは普段ふざけてばかりいるが、見えないところですごく努力している。練習する姿を見せず、いつの間にか歌唱力も上がっている。情熱のある人で尊敬している。裏でグループのために人知れず努力する姿に何度も感動した。努力家でホテルに泊まっていても朝まで練習している。自分を愛さなかったらおそらく僕は何もできない。マイナスの思考が始まった時は自分を見つめ直して自分に幸せを感じさせてくれることが何なのかを考えた方がいい。以前の僕はいつも見ているファンが僕をどう評価しているのかが気になって本当にものすごい不安に襲われていた。でもメンバーが相談に乗ってくれたおかげで不安から解放された。ステージを楽しむことを考えるようにし、重いプレッシャーに押しつぶされないように努力している。あなたは以前はステージで不安を抱えて自信のない人だったけれど、最近あなたのボーカル能力がとても高いことに気づきました。長い間コツコツと努力を重ねた成果ですね。長い間努力を重ねるあなたを見て胸を打たれ、僕はあなたからたくさんのことを学びました。ずっと長く一緒にいようね。ファイヤーの中の自分の人生は自分のもの、生きたいように生きろ、頑張りすぎるな、負けたっていいんだよという歌詞は僕の人生観を大きく変えた。とても重いプレッシャーを抱え、人生がつまらなく見え始めていた僕は、あれをきっかけに生きたいように生きようと思えるようになった。僕らはただ前を見て走り続けているわけじゃない。今の自分たちが持つものに感謝し、瞬間瞬間をアーミーと共に楽しんでいる。大勢の観客の前でパフォーマンスを披露するとき、自分がどれだけたくさんの人にどれほど愛してもらっているかを肌で感じる。そのおかげで僕は人生に満足感を感じることができる。ファンにはいいところだけを見せたくて、自分の悲しい気持ちは見せたくないが、普段の言動ではなく音楽を通してならいいんだと思う。実は最近精神的に燃え尽きて行き詰まっていた。自分のことを考えすぎたせいだと思う。ビルボード HOT100 で1位になった時、たくさんの人が祝福してくれた。だが同時に自分がこんな栄光を手にしていいのだろうかと疑問にも思った。正直言って僕よりも音楽を愛する人はたくさんいるし、音楽において僕より優れた人もたくさんいる。それなのに僕がこんな幸せを感じ祝福されてもいいものなんだろうかと思った。そう考えれば考えるほど悩みが悪化したので、一度気持ちを整理しなくてはと思った。カウンセリングを受けてパン PD とも話した。パン PD はその感情を曲にしてみるのはどうかとアドバイスしてくれた。僕は自分がいい曲を作るなんて自信がなかったし、ここまで成功しているグループの一員としてひどい曲を作ったら許されないだろうと思う不安を打ち明けた。だがパン PD はそんなことはどうでもいい。きっとうまくいくさ。いいパートナーを探してあげるからと言ってくれた。そして作曲家ブンズに出会った。僕はブンズに心の内やその他いろいろなことを話した。ブンズは明るく楽観的な人で、その不安を全部曲に入れてみようよ。
もしいい曲にならなかったら別の曲を一から作り直せばいいよと言ってくれた。ブンズのポジティブさは僕を明るくしてくれた。たくさんの話をした後にブンズは僕の感情を曲のトラックにしてくれ、僕の言いたかったことを言い表した歌詞とともに一つの曲に仕上がった。やや寂しい曲で誕生日にふさわしい曲ではないが、自分の誕生日でもない限りリリースするのも億劫になりそうなので、誕生日にリリースすると決めた。成功の頂点に達したと感じるたびに、さらにその上の頂点に到達できたかと思うと、またさらにその上の頂点があり、そこにも到達しと流れてきた中で、毎回これが一番の頂点だと思うたびに年を取ってきた気がする。兵役法改正は国が僕に、君たちはよくやっているからもう少しだけ時間をあげようと言われたようなものと受け取っている。入隊するまでに与えられた時間で本当に自分の可能な限りの最善を尽くしたい。僕が入隊したら他のメンバーがどうするかは僕が決めることではないが、正しい決断をする人たちだ。もしも6人での活動をすると彼らが決断したら、それはもちろん悲しいが、インターネットがあるので見て応援する。今年の初め、僕らには気持ち的に辛い時期があった。みんなでたくさん話し合いをし、解散も考えた。でもみんななんとか頭の中を整理し、落ち着きを取り戻し、活動を続けることができたから、こんな立派な賞をもらえた。考え直してくれたメンバーに感謝する。ママの後、メンバーに解散の話をしたことで怒られたが、あの年僕らは本当に辛い話し合いを重ねた時期を乗り越えて、年末に一緒に結果を出せたことが本当にありがたくてほっとしていた。休む暇なく走ってきた。世の中のものには全てくたびれる瞬間が来る。僕らにとってその時が今でないと願っている。僕は時の流れに身を任せるように生きたかったが、気づいたら獰猛に生きている。僕らは一つの家族になった。僕らはいつも幸せを分かち合って一緒に目標を達成してきた。でも自然には逆らえない。いつかは僕たちも終わる日が来るだろうが、その時が今ではないことを願っていた。メンバーがずっと一緒にいることを願っている人、ビルボードで賞をもらったことよりも、こんなにも素晴らしい友に出会えて、ずっと一緒に音楽を作っていけるということが僕にとっては叶った夢。いかがでしたか？正直で知る深いジンらしく、ちょっと秘密かもという話題も躊躇なくあけすけに話すところも大好きです。ジンなだけに端々にジーンとくる語りもありましたね。ジンニムに習ってダジャレたところで、今日はこの辺で。次回第4弾をお楽しみに。チューリオー